どうも、ダークセイバーです。漫画の好きなタイトル回収教えてに対するネットの反応集を紹介します。それでは、どうぞ。あんたの推しの子になってやるか。ハイパーインフレーションが好き。ワンピースのタイトル回収も期待してる。そりゃもうこれよ。人間に寄生し生物全体のバランスを保つ役割を担う我々から比べれば、人間どもこそ地球を蝕む寄生虫や、ドクターストーンか。東京グールリ進撃の巨人寄生獣。やっぱこれは外せないよな。タフはいろいろ言われてるけど、このシーンって全部許した。一番許されないとこだろそこ。タイトル間違って回収できていないんすけど、いいんすかこれ。許すな、ここまで最低なタイトル回収そうそうないぞ。ここまで最低なタイトル回収はなかなか見れないのん。精神性だけなら優を継ぐ男としてふさわしいわ。これ成功してたら激アツだったのにな。ドカベン。これだな。サブタイトルだけど、ドラゴンボールスーパーヒーローで死んだガンマ2号に対してピッコロさんがスーパーヒーローだったな。っていうシーンが好き。君に届けは作中で2回くらい回収しててよかった。死滅回遊。いや、呪術回戦か。ここ最近のだと暗号学園のタイトル回収好き。彼方のアストラが好きだ。彼方にあるアストラ号、彼方の故郷アストラ、そして最後は彼方のアストラ号。ゴールデンカムイ。寄生獣みたいな意味が変わるタイプの伏線回収好き。箱詰めのタイトル回収はビビった。そんな1話から伏線ビチビチに貼られてるなんて知らそん。シュタインズゲート。読んだ時涙腺ボロボロだわ。ワンピースとハンターハンターのタイトル回収があるまで丸寝ない。ハンターハンターはハンター人をハントするっていうタイトルだから最初から回収済みでは？そもそもタイトル回収は義務でもなんでもない。ハンターハンターはタイトル回収なんかしないだろう。まあハンターハンターの由来はなんで2回言うねんって単行本で回収されてるしな。これは一連の流れから回収まで最高だった。タイトル回収とは違うかもだけど、烈火の炎の空同時極戦で烈火見出すところからの、あのタイトルが烈火の炎だったのは当時結構興奮した。いいよね、ハイパーインフレーション。1話からタイトル回収してるのも好き。最近の連載人だと一気ぼっちはすごいってなった。なんか何気なく読んでただけに納得感がえげつなかった。これも一種のタイトル回収で良いんだろうか。カテゴリーはジャンプ漫画になってるけど何でもいいんだよな。修羅のもん。地味に好き。日本橋陽子はさらっとタイトル回収してくるよな、好き。ちち全部違うタイミングで回収されるの、人が変わっても受け継がれてる感じで大好き。ヌエの陰陽師かな。ヌエでありながら陰陽師のような活動をするヌエさん。ヌエさんの力を借りて陰陽師をする学郎。からの最終局面でヌエさんの討伐を受け負うヌエの陰陽師学郎って意味が変わる複数のタイトル回収がやっぱ良かったわ。好き。上与花よも好き。鶴見さん。人曲のこのシーンかな。読み方を変えて旧題と今のタイトルに二重にかけてるのがうまいなと初見の時に思わず膝を叩いた。そう豪邸壊すべし。ハイパーインフレーションは3回もタイトル回収してくるからやばい。しかも終盤の盛り上がるとこで全部違う意味で仕掛けてくる。彼岸島のサブタイトルに白作か、確かにみかんとか出てくるけどさ。宮城との最終決戦の開口一番はようこそ私の彼岸姉妹であることを期待している。268は5ミリ。銀玉のタイトル回収はあったっけ。伊蔵が銀さんのことを鈍く光る銀色の魂と言ってたと思うけど、これはタイトル回収でいいのか。アニメで白金の魂編とかあったな。パッと思いつかないが、上がってる中だと進撃の巨人がぶっちぎりに好きだわ。なおエレン君の尊厳はボロボロ。ガビ山ポイントですね。エレンはアニメ版でアルミンのセリフでやや救われたが、基本的にガビ山先生が好きじゃないキャラの尊厳は尊重されない。何言ってんだあいうえやぞ。愛って人を痛めつけて苦しんでいる相手をゲラゲラ笑うことなんですね。わかります。だから兄は苦しめられず完全にハッピーな結末だったわけで。ドクターストーンは何回も回収してたな。いいよね、複数段構えのタイトル回収。これとか総合邸みたいに意味を切り替えて回収し直すの好き。最初いろんな人物に総合邸壊すべしと言わせて、ラスト付近でも総合邸壊すべしってセリフが出てくるのがな。忍者と極道は最高のタイトル回収の仕方したと思う。それはそれとして、あの二人のグダグダ好きだからちょっと横になるね。最近極道ヤクザ関係なくなってるよね。元暴走族、殺し屋、医者、
長女版ヤンケ暴走族。まさに鬼滅の刃だな、みたいなことしてたらあさってなってたんだろうか。薬で解決するよりは納得できたと思う。薬って不要だったの？一番時間をかけてきた玉代の作が致命傷になるのは説得力あると思ってた。あと無惨ってやっぱデバフかけねえと倒せなさそう。やっぱり少年漫画は敵を刀でズバッと倒してこそ盛り上がるものよ。それを一番ダメージを与えたのが薬で鬼殺隊の攻撃は、時間稼ぎでしかないなんて不要になるのも当然合理的とか効率的とかの問題ではなく、シンプルにつまらない。炭治郎妃の呼吸無限の型鬼滅の刃。これに似た展開をしたサムライエイトだが、蜂を横にして無限は素直に好きだった。必殺技名じゃなくてよかったわ、主人公が一貫して鬼を滅するのがええねん。最近だとやっぱフリーレンか早々というテーマの漫画かと思っていたらあの展開よ。フリーレン側の心構え的なものかと思ってたところで敵側から未逮捕の名として回収されたのすごく良かった。心が苦しくて悲しくて暴れたいとか泣きたいとかそんなんしたらいつでもわしにぶつけてくれ。この大胸筋でなんぼでも受け止めたるわしめっちゃタフやし。やっぱタフくんはかっこいいんだ。タフって言葉は希望のためにある。それ言われたヒロインが猿空間送りにされてるけどいいんすかこれ。普段ラーラーはメーテルマネモブが40近いおっさんが若い子に何言ってんだって。めちゃくちゃまともなレスばっかで当時めちゃくちゃ笑ったんだよね。友情の呼吸一の型鬼滅の刃領域展開呪術回戦。これが俺の最終到達地点ギア1ワンピース部の聖文字ブリーチジャンプ漫画のお約束だね。全部存在しない記憶だ。正直ジャンプで口に出して友情とか言ってるの遊戯王しか思いつかんな。筋肉マンもある。ヒンメルたちを見送ってるから早々のフリーレンかと思ったら魔族を多く殺して見送ってるから早々のフリーレンだったこと。直接のタイトル回収は魔族による F の絵だったけど長命が故に親しい人たちを見送っていくって意味もあるよね多分。ごめんけどタフそうツッコミでめちゃくちゃ笑った。竜を継ぐ男ってタイトルはその名の通り鬼竜の息子であり、その遺産総額500億を継ぐ男を意味するんだ。そして主人公の竜星がドヤ顔で宣言するが、竜を継ぐ者とタイトルと微妙に違う上に状況はライバル格のガルシア負傷してボロボロをボコリ勝ち誇るという主人公として最悪なことをやってるんだ。ちなみにこの後反撃されてそのまま死亡する。チート付与魔術師原作付き込みからイズなのに、原作に存在しない場面で原作に存在しない顔合わせで原作に存在しない力技のタイトル回収をやってしまうあたりが悪魔の所用。おスラッシュなニーマスター黒沢のタイトル回収がかなり好き。遊戯王が美しすぎて圧勝でずるい3文字とか対抗すら難しい。直前に遊戯 VS 王があるのも熱い。あれだけこすってるんだからドリトライ上げてあげてよ。タイトル回収という盛り上がりどころをあえて雑にやることとかあるのかな。雑ではないけど激アツタイトル回収を決めた次の回でそのタイトルをギャグに昇華させる進撃の巨人の作者は天才的なセンスしてると思った。ビッグシックス。まさに悲しみを断ち切る鬼滅の刃か。わいむっちゃタフやし。ち、はよかったな。この前漫画1の掲載期限が近かったから一気に読んだけど早く読めばよかったってなる漫画に久々に出会えた。寄生獣のいいところはあれは1キャラクターが言ってるだけで作品としての主張ではないって作者が言ってて言葉として完結してないとこよな。あんたの推しの子になってやるっていうほどすごいタイトル回収か？むしろ最初の推しの子が星の愛のことかな？ああ、お腹の中の子供の子とか、主人公の子とかよっていう呪術トリック的な意味でのタイトル回収の方がすごかったわ。うまさはともかくエモさはあっただろ。まあ有馬のその後の行動で台無しになったんだが。あんたの推しの子はいう場面自体はいいんだけどね。結局、アイドルとして対して羽もしないまま引退宣言しちゃう重曹ちゃん。役者として大成する予定だから。あんなん言っといてアイドル活動全然頑張らないなんて誰も思いつかない展開だろ。意外すぎたわ。挙句、虚しさしかなかっただもんな。中盤の盛り上がりどころとしては良かったんだけどな。今のところあれって何だったん？枠。重曹ちゃんもアクアもお互いが絡んでない時の方が魅力的なのがなんとも。全く同じこと考えてたわ。五郎が愛から生まれてきたシーンで、だから推しの子なのかと目から鱗だった。カナのシーンはあんたの推しになってやるでも全然意味通るというか、そっちのが自然で、セリフにタイトル名を合わせたんだなって感想しかなかった。
サブタイトルだけどリコさん隊の名前候補に奈落の連冠ハローアビスが出てきたのは不意打ちだった。ハローこんにちはだと思ってたらハローはなのは見事だったな。古いけど実は私はかな。これ序盤でも終盤でもなく中盤の自然かつ最も盛り上がるここしかないってところで出てきて感動した。秘密を打ち明ける言葉だから、一歩踏み出す時にどんなキャラにも使えるっていうのがめちゃくちゃ秀逸なんよね。ラブコメとしても人外物としても、このタイトルが完璧に機能していてるのが本当に素晴らしい漫画。奇出だけど彼方のアストラーと彼方からも割といいと思う確かラストで。彼方から皆さんへこの話思い、送りますみたいな文章で締めてたと思う。ジャンプ、暗殺教室、彼方のアストラサンデー、総合帝国すべしこのあたりは見事だったな。やっぱりアドルフに次ぐ寄生獣もそうだけど第五魔導によりさりげなくする方が好きだわ。俺たちは5年前、壁を破壊して人類への攻撃を始めた。俺が鎧の巨人で、お前が進撃の巨人ってやつだのシーンは今思い出しても震える。ヒトラー・ユーゲントからパレスチナゲリラとなったアドルフ・カウフマンの妻子を殺した。かつてナチスの被害者であったイスラエル兵アドルフ・カミルに次ぐ正義の名のもとの人殺しであるヒトラー・カウフマン。カミルに代表される、おそらくは全人類のことを指すアドルフに次ぐと何重にも意味付けられたタイトル演出なのだと思う。一色誠作放た少年誌タイトル回収ではなく最終回でタイトルに込められた。意味を明かすという意味での回収ロビコ作僕と君の大切な話主人公が書いた小説のタイトルとして回収。打点作戦も好き。ハガレンはタイトル回収じゃなくて、そもそも伏線にするまでもなく第1話から直球でそのまま主人公の名前や称号をお出しするタイプだろ。ウルトラマンとかソレイケアンパンマンと同じで。嘘食いがないだと。彼が嘘食いだからですがスレタイに該当するのかな。あっち向いてホイのあんた嘘つきだねが超好きです。エアポーカー決着回の方ねサブタイトル嘘食いにふさわしい完璧な決着だった。エースを狙え一択かな。星の、目をつぶって。セリフで回収するのもいいけど作中で言葉にしなくてもこの作品にはこのタイトルこそが最適ってくらいハマってるのもいいよね。これは勇者が死んだタイトル通りの1話の出落ち最終決戦の奥の手、ラスボスとの決着。セリフでの回収こそないものの、神3つの場面にかかってギャグバトル漫画だけどめちゃくちゃ熱い。鶴見注意のアシリパさんの心折りながらタイトル回収するの好き。今まで肯定的に捉えていたものの意味が裏返る瞬間を読者にも体感させたのがすごいなと思った。読者が先になるほどって思っちゃうからアシリパさんが耐えて頑張った末に言ってしまったのも理解できるし。実は私はそれ自体は割と作中で何度も使われているんだけど最後の正体バレからの流れがとても良かった。化け物を倒す力が存在する。あの大きな化け物をも倒す。彼ならきっとやつならきっと牛音虎なら。ガッシュは1のクリア戦で金色に輝いてタイトル回収して2でガッシュの2つ中通称みたいな形で十数年越しに再び回収したのが熱い。これ好きオールマイト恋よ緑や少年ここが君のヒーローアカデミアだ。終章開幕4月でククンがヒーローアカデミアを去った。演説お茶子ここを彼のヒーローアカデミアでいさせてください。魔術学院を首席で卒業した俺が冒険者を始めるのはそんなにおかしいだろうかの。コミカライズで追加された方のシーンその後割とすぐそこまでの流れがうやむやになるのもよし。チート付与と違ってネタ部分ないから知名度ないけど、あれもつまらない原作を別物レベルに改変してちゃんと普通の作品にしてるタイプだな。タイトルに絡めて主人公の行動指針を明確にさせるシーンが欠片も存在してない原作ってマジなんなの。寄生獣が名作たるゆえんがあのシーンに凝縮されてる。ヒロアカは良いシーンだけどタイトル回収のために言わせた感がある。せめて作中でスクールじゃなくアカデミアとして扱うなり単語が出て欲しかった。バスタードで DS とアンスラが箱舟内部で退治した頃で入った闇の生んだ姿勢時。バスタードの慣れは熱かった。あのまま完結まで突っ走ってくれたら名作になれただろうに。無能の7話はだいぶネタバレしてるから今更かとは思うけど、前情報なしで1話読んだ時はおっと膝を打ったな。遊戯王の美しさよ。